前橋からみなさんおはようございます12月22日、時刻は7時25分を回りました。ここからは前橋市本町2丁目にあります前橋シティ FM のスタジオからおはよう前橋から、略しておはから、元気にお送りしてまいります。改めましておはようございます、磯日彩香です。おはようございます。火曜日担当関谷です。はい、今日も元気たっぷり火曜日の関谷さんとお送りしていきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いいですね、やっぱクリスマスが近いからかルンルンな声ですね。いや、いつもこの声ですよ。ちゃんと来るまでに仕上げてくるんですから。本当？そうですよ、車の中で発声しながらいつも来るんですから、うん、40分かけて沼田から。そうですよ、絶対窓開けちゃダメですよ。窓は開けますよ。開けないでください。いつも窓開けてエールって言いながら運転してくるんですから。もはやもう名物おじさんみたいになっちゃうんですよ。そんなの捕まらないように気をつけてくださいね。はい、さあ、そういうわけで、ね、寒いんですよ、うん、ね、今日ね、なんか道路の上の温度計マイナス7度でした、うん、マイナス7度。はい、寒かった。北部寒いですね。寒いですよ。南部はですね、はい、今週は2桁台に行くんですよ。え、気温が最高気温。何それ、ずるい。いいでしょう。いいでしょうって、南部があーちゃんのものみたいなさ、こういう自分のものにしないでください。北部はアッシュのものですよ。いやいや、そんなことないです、みんなのものです。でも年末の最後の週が特に厳しい寒さになるみたいなので、はい、うん、どれぐらい厳しいんですか。いや、もうちょっとアシさんの、ね、逆ぐらい厳しい寒さに。いやいや、それはさ、その受け取り側のによるじゃないですか。久しぶりにこういういじりをしました。全然受け取る側に、アッシュクルーにとってはもう本当熱帯ですよ。ああ、面白い、熱帯なんですね。うん、あ、そうだ、昨日、はい、すごいことが起きたみたいで。え、どんぐらい。アッシュさんの木星と土星が接近するっていうやつで、はい、なんか接近戦やってた。接近戦、何それ。なんか近づくやつでしょ。そう、20年に一度ぐらいで木星と土星って接近するみたいなんですけど、うん、はい、なんと今回は大接近って言って、もうすごい近く並んだんですよ。ここまで並ぶのが約400年ぶりだったみたいで。なんか誰だっけ、徳川さんの頃のやつだっけ。あ、そうなんですね。それは知らなかった。なんかそうそう、誰か忘れちゃったけど、そういうあれよ。そうなんだ、昔の人も見てたんじゃないかっていう。そっか、だって400年も前ですもんね。それがもしかすると今日も数日か見れるみたいなので、ちょっと冬ね、冬空をちょっと眺めていただいて。天体望遠鏡買おうかな。いいじゃないですか、400年に一度ですからね。確かに。見てください、ぜひお願いします。そして今日のメールのテーマいきましょう。はい、今日のメールのテーマは YouTube。 はい、今日は YouTube でお待ちしております。はい、皆さんもみね、欠かせないですよね。え、欠かせないですよね。まあそうですね、うん、もう結構みんな見てると思いますけども。そうですよね、はい、こう自分のね、見てる YouTube の関連だったりとか、こうパッて上がってきて見てみたらちょっとハマってしまった分野とか。ああ、なるほど、いろいろあると思うので今日 YouTube 一緒に語っていきましょう。はい、それでは時刻は7時29分を回ります。せーの、いってらっしゃい。7時50分です。おはよう前橋からお送りしております。担当は私、あーちゃんこと磯日彩香と、はい、アッシーこと関谷氏です。どうぞよろしくお願いします。さあ、今日のメールのテーマはこちらです。はい、今日のテーマは YouTube。 はい、今日は YouTube というテーマにしました。はい、なぜかと言いますと、うんうん、アメリカの経済誌、うん、フォーブスが発表したランキングっていうのがあって、はい、今年最も収入が多かった YouTuber っていうのが出たんですよ。もう、それがなんと、はい、アメリカテキサス州に住む9歳のライアン・カジ君、はい、なんと日本円で30億円ですって。へえ、3年連続のトップ、
何をアップしてるんですか。はい、これがカジ君はおもちゃのレビューや、うん、家庭でできる科学実験、はい、これを投稿して、はい、なんとチャンネル登録者数が4170万人はあ、動画再生回数は合わせて122億回。へえ、すごい。すごいですね。まあ、広告収入だったりとか、うんうん、ご自身の名前などを付けた商品販売で、ライセンス料も入るということから、なんと9歳で30億円を手にしてるそうです。9歳で30億円っていいの？いい、わかんないけど、その、なんか申告とかどうすんの？お父さんとお母さんが。9歳の30億円ってどうなるの？ちなみにそのお父さんは福島県出身の日本人の方なんですってね。そうなの？そうなんですってね。ちょっとなんかじゃあコンタクト取ろうと思えば取れるわけですね。取れますよ。日本語で通じるってことですもんね。通じますよ。もうカジ君との相方になればアッシーも。そうです、アッシーなん YouTube なんてカジ君がなんだっけ、4000万人？ 4170 万人。登録者。アッシーの YouTube なんて74人しかいないんですから。登録者数。すごい。皆さん登録お願いします。すごいなぁ。その、なんか、レビューとか部屋での、なんだっけ、実験でしょ？アッシーの部屋での音クイズ実験みたいなのやってさ、30再生ぐらいしかしてないね。カジ君122億回した。運命の里はまさにこれですよ。というわけで今日は YouTube でお送りしていきたいなということですね。はい、皆さん何の YouTube 見ますかと、また YouTube を見ようと思ったきっかけとか。なるほど。でも YouTube 見てない人もいるんじゃないですか。そういうの難しくて分かんないとか。ああ。そういう人は、あ、今日メール送らないわってなっちゃいますよ。じゃあそういう人はなぜ YouTube に手を出せないのか。そういうこだわりがあると思う。大丈夫、悲しい現実が来ないですか。いやいや、その方は熱い思いがあると思うんですよ。もうなんか自由に、はい、あと YouTuber になりたいとか、もしも自分が YouTuber だったらどういう投稿していきたいとか、そういうのも OK です。ぜひ8時台で一緒に語りましょう、はい、時刻は7時54分を回ります。せーの、いってらっしゃい。8時20分をちょうど回りました。おはよう前橋からお送りしております。この時間の担当はあーちゃんこと磯日彩香とあっしーこと関吉です。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ今日はあっさんと火曜日元気よくお送りしてまいります。はい、あのですね、実は今日から風の時代になるそうなんですよ。風？そうなんです。今風の呼吸とか鬼滅ですか、はい、全然ついていけない。まだ見てないから。どういうことですか。200年ごとに、うん、こう、なんとかの時代、なんとかの時代って時代が変わっていくんですって。そんなのありました？あるんですって、そういうのが。え、運気的なもので。そう。風の前は何だったんですか。土。土の呼吸？昨日まで土の時代。そんな、なんか、4つあって、はい、火の時代、火の呼吸、土の時代、土の呼吸、時代って言ってるでしょ。風の時代、風の呼吸、水の時代。ああ、やっぱな、水来ると思いましたよ。があって、それが200年ごとに変わっていくんですって、周期が。時代が。そっからいろいろ派生して、虫の呼吸とかさ、蛇の呼吸とか出てきちゃう。ねえ、鬼滅に言う、お手にされすぎです。じゃあそれ4個しかないんだ。その、うん、春夏秋冬みたいな感じで、それが200年周期で、そうそうそう。水、火、土、風と来て、今風が来たわけですね。今風が来て、ちょうど今日かららしいんですけど、はい、まあ、今日からガラッとっていうわけではなくて、うん、まあ徐々にグラデーションのようにこうふわーっ てでまだ土風ぐらいなの。そう、今はまだ土風、今日ですから。だからすごいですよね。初めて聞いた。なんか土の時代、今までは金銭とか物質とか、うん、まあ権威、そう、なんかそういうのが重視されていたんですって、うん、だからこう結構ガッとみんな一緒みたいな、うん、俺に従えじゃないけど、そういうイメージかな、わかんないけど。それが200年も続いてんの？対して、はい、今回風の時代っていうのはですね、知性、コミュニケーション、そして個人、これが重視される時代なんですよ。なんかあれやだ、コロナの時代で個人個人で生きていきましょうみたいな感じでやだな。いやでも本当に今回からは個が結構メインになってきまして、はい、例えば結婚とか、はい、
なんか出産とか、うん、そういうのとかも全部多分変わってきますよね。全部子になるわけでしょ。そういうわけじゃない。もう面会お断りとか一人でやってくださいみたいな。違う、そっちの子じゃなくて個性ですよ。個性の子だけど個人の子じゃない。なんかもうソーシャル人といっぱい会っちゃいけません、個人でやってくださいみたいになっちゃうってことですか。あとは違う、200年続くんすか。あーもうなんかやかましい息子を抱えてるお母さんの気分だわ。あとは今まではこう大企業にまあ所属して安定を目指すっていうのもだったんですけど、まあここからはやっぱこう副業でいろんなところからお金を収入する、そういうのもやっぱり風の時代ならではのものだそうですよ。へえ、ねえ、面白いですよね。初めて聞きましたよ。だから個性とかが今回ここからは200年ってもう生きてないからね。もうそうですね、その後半どうなってるか分かんないけどね。まあなんかその中の一つにやっぱり今日のテーマで YouTube っていうのもあると思うんですよ。全面にやっぱりこう出してるじゃないですか。個性だし。ああそうそう、そういうこと。自分を PR する場所がやっぱりこの土風の時代からこう来てるわけで、なので今日は YouTube でいきたいと思います。無理やりつなげてきたな。ラジオネームチョビンさんからメールをいただいております。はい、今日のテーマは YouTube。 子供たちは YouTube が大好き、うん、将来の夢は YouTuber です、うんうん、なんて子供たちもたくさんいるんです、うん、実は娘も大好き、うん、目を離すと YouTuber を検索しています。最近は楽器の演奏の仕方などを見たりして、はい、映像なので分かりやすいみたい。娘の流行りは中国人の YouTuber みたいです。冬休みも自粛となったので YouTube を見るのもしょうがないかな。でもほどほどにね、良い一日をと。あそうね、あれも見出すとさどんどん見ちゃうじゃないですか。でもこう小さな子たちの将来の夢が YouTuber はトップですからね。ねえ、よく聞くけどなんか嫌だ、夢がない、夢がないって言ったらけど、カジキ30億円ですからね。じゃあそういう感じじゃなくて、その世の中が回んなくなるじゃないですか。うん、みんなが YouTuber になっちゃったら、うんうん、だからもうちょっとしっかりした仕事をついてほしいと思います。でも YouTuber からしたら YouTuber もすごいしっかりした仕事って。いやだからそれはわかるけど、みんながなっちゃったら大変じゃないですか。まあね、もっとだから、まあね、消防士とか。そう、大切、学校の先生とかあったら、うん、大切、いくらいてもいくらいてもって言い方あれですけど、うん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 、そういう YouTuber だらけになっちゃったらさ火事だ YouTuber 消しに行ってとかいけないじゃないですか。まあね、 YouTube、うん、YouTuber 火を消しに行ってみたみたいなさ、お動画撮れるぞ行こうぜみたいなさノリになっちゃうから。ダメですけどね、ちゃんと公務員を1位にしてほしい。なりたい職業1位公務員。それは結構安定的にあるんじゃないですか。あでもあれだよ、チョビンさんが、はい、総社神社から解禁賞のチョビンは、アシ君来年牛か白タイツかななんて思ってたけど残念、ないんだねって。ほんと、もう勝手に牛の格好していこう、もうこうなったら。でも来年はあーちゃん&のぞみちゃんでの総社神社カラーがあるので嬉しい。あもう牛の格好して家でこたつに入ってよ。ラジオネーム E さんからいただいております。はい、ラジオもいいけど YouTube も私の生活から切っても切り離せない存在になりました。あーちゃんも YouTube で頑張っていますねと。ありがとうございます。あしさんも頑張ってますね。あしは頑張ってないけどね。何か物を買う前のレビューの参考として物が壊れた時の対応として、ちょっとした知識を身につけたい時に、そしてゆっくりと音楽を楽しむ時など、様々なシーンで YouTube が大活躍です。来年もお世話になりますと。これやっぱりイーさん、確かサトシさんと同い年って言ってたから50代。なんでその年バラしちゃうんですか。いや別にいいって言ってたもん。だっていつもサトシさん言ってるもん。その世代、私もお父さんも50代なので、はい、もう最初は YouTube って、うん、俺は見ないみたいなこと言ってたんですけど、うん、もう見出したら止まんなかったですよ。へえ。ねえ、やっぱレビューとか見てますね。あ、まあそういう見方はいいんじゃないですか。そのなんか参考になるための見方は。物が壊れた時の対応、これ結構私も見ます。調べるとすぐ出てきますからね。何を壊れた時に見たんですか。え、私はですね、はい、靴底。靴底なんかあれじゃない、あのボンドを買ってきてさ貼り付ければいいんじゃないですか。違うんですよ、それが何のボンドをつけたら一番取れないのかってのを知りたかったです。え、なんか G12 みたいなやつじゃない。G12? なんかゴム製のボンド、あれマスクなんか、んあのイベントで踊ってて、うん、
焦げて靴底がポロッと取れちゃったやつですか。それは死。あ、そうか。それは死だよ。ほら、続いて、ラジオネーム、深谷から来ましたさんからです。はい。YouTube ということで気がついたらいろいろなものを見ている。うん、自分が好きなのは、UFO キャッチャーで、景品を取るものが好きなんです、うん、と。おお。これ、見ますよね、UFO キャッチャー。いや、見ないよ。なんでそんなさ。だってもうそんな早送りしちゃう。取る瞬間だけ見る、そしたら。つまんない男だな本当にって言われますよ。ね、でも自分が初めて好きになった YouTuber さんは、うん、もう10年以上もやっているメグインさんという方なんだそうです。知ってます？知らない。わかんないですね。メグインさんですって。今でも面白いので見てくださいって。見てみよう。ありがとうございます。ひらがなですか？うん、カタカナ。ねえ、続いてラジオネームももちゃんからいただいております。6歳です。あ、ももちゃんありがとうございます。ももちゃんは、はい、アッシの YouTube 見てるよ。うわー、ありがとうございます。やった。対決でアッシが勝ってほしいよ。人間紙芝居も見てるよ。ママより。ありがとうございます。やった。かわいい。嬉しい。そうなんですよ、なんか最近対決シリーズっていうのを上げてて、うん、アッシーがいて、偽アッシーが出てくるんですよ。そうです。偽アッシーが出てきて、アッシーが、どっちが本物、アッシーが、こう、こっちが本物なしだ、こっちが本物なしだとか言い合って、うんうん、ミニゲームで戦って、で、アッシーが負けたら、アッシーが偽物にされちゃうっていう。ね、どっか行けって言われる。そう、1分ぐらいのやつを。いろんな人が登場するんですよね。そう、いろんな方が登場するんですけど、あーちゃんにもね、偽物やってもらったんですよ。あーちゃん。実は私も撮りましたね、動画。全然さ、動画上げらんない。ちょっとあげたいんですよ。ちょっと楽しみにしていてください、皆さん。私とアッシュ君の YouTube を楽しみにしていてください。そして、あ、もう時間だ。というわけで今日は皆さん YouTube でお待ちしております。はい。なんと9歳で30億円を稼いだ、うん、カジ君というアメリカ出身の方がいますので、はい、ね、すごいですね。夢がありますね。いや、でも赤木団も1800人ぐらいいるの知ってますか？ね、フォロワーが。恥ずかしいですよ。ちゃんと調べてきましたから。ね、恥ずかしい。74人しかいないんだから。どんぐりの背比べってやつですな。チャンネル登録よろしくね。おはよう、前橋から。8時47分を回ろうとしています。おはよう前橋からお送りしております。この時間の担当はあーちゃんこと磯日彩香と、あしこと正教師です。どうぞよろしくお願いします。ししますさあ、今日のメールのテーマはこちらです。今日のテーマは YouTube。 はい、今日は YouTube ということで、今年最も収入が多かった YouTuber が、はい、日本円で30億円を手にした9歳のライアン・カジ君、すごっ。ということで、おもちゃのレビューだったり、はい、家庭でできる科学実験などを投稿したことによって30億円を手にしたそうなので、はあ、今日は YouTube でいきたいと思います。はい、ラジオネームルルちゃんからいただいております。はい、今はいろいろなジャンルの YouTuber さんがいるのね。うんうん、私4年前にバイクの大型免許を取るのに教習所に通っていたの。うん、はいはい。20年ぐらい前に中型バイクの免許を取って、少しはバイクに乗っていたけど、大型免許を取るまでしばらく乗っていなかったから、うん、全くの初心者に戻ってしまったのよ。きっとどこかの人が教習所のバイクの乗り方の動画を上げているかななんて思ったら、うん、あったのよ。うん、そんなこともあって無事に大型バイクの免許も取れて、そのバイク YouTuber さんのイベントに参加したら、そこでアッシさんに初めて会ったのよ。え？その時もらったストロングマンの缶バッジは今でも大切に待っているわ。私がお墓を聞き始めたのはアッシさんの影響なのよねーと。あら、え、どういうこと？ストロングマン。あのですね、どっから言ったら、ホワイトベースっていうバイク屋さんが東京にあるんですけど、そこの二宮さんっていう方が、うん、バイク関連の YouTube をやってまして、ほうほうほう、結構その YouTuber とか言われ始めた、こう、なんか、なんだ、世間で言われ始めた頃にも、うん、結構もう人気の YouTuber さんで、で、たまたまその方が群馬で、うん、
馬のレストランとコラボで、はいはい、そのツーリング行く人がそのレストラン集まって、いろんなところから、うん、で群馬ツーリングしてそこでご飯食べて、うん、で解散みたいなイベントを企画した時に、そのレストランと足が、まあ、お友達だったんで、はいはい、ちょっとお笑い やるとか言って言われて行って、うん、そこでちょっとルーちゃんと、はい、まあ、ネタやってルルさんがなんか参加してたんですよ、はバイクメイキングに。いや、そんなことあるんですね。で、群馬ですもんね、私ね。そうですね。いやー、すごいな。ぜひ、なんか、ホワイトベースとかで検索すると、うん、多分そのバイク動画、紹介動画とかいっぱい出てくる中に、足出てくるやつあるんで。あ、そうなんですね。じゃあ、ホワイトベース。ベース。はい。急になんか、バイク紹介動画撮影参加してとか言われて、うん、全然あんまりバイク詳しくないから、うんうんうん、どうですか、このバイクはとか聞かれて、うん、あ、タイヤがいい匂いしますね、とか言って、超滑った。滑ったんですね。全然いや、楽しくて楽しいよ。ママちゃんからです、はい、音楽を聴いたり病院の待合室で子供にアニメを見せたりするときに、うん、YouTube を使っています、はい、これはね、そうなんですよね。何言って、どういうこと。私も甥っ子がいるので、あ、そのやっぱりすごい泣くときに、あ、ほらこれ好きでしょって言って YouTube 見せちゃう。もうダメダメ、そういうの一番ダメ。もう YouTube 見せとけばいいみたいなやつダメ。じゃあ見せとけばいいじゃなくて、もうどうしても泣き止まない時には、もっと変な顔とかしてあげたらいいんだってそんなんじゃ泣き止まないんだって。でも前まではその YouTube をね、子供にそんな見せるの、泣き止ますために見せるの良くないって言うかもしれないけど、でもね、私はありだと思うんですよ。あ、私はね、はい、うん、だって泣き止まないんだもん。いやー、そこを頑張るのがいいじゃないの。その泣き止ませるまでを動画に撮って YouTube にアップしたらいいじゃないの、うん、子供を泣き止ませてみたっていう。あー、いいですよね、そういうので。あとは最近は料理動画を見て参考にすることもあります。あー、いいですね、料理動画は助かります。あー、 YouTube じゃなくてもクラシルっていう、うん、その30秒ぐらいで料理ができちゃうっていう動画があるんですよ。30秒、あの30秒で早送りとか、そうね、ってことでしょ。早送りの動画が入ってるので、それじゃだってさ、わかりやすいの。わかりやすい。え、だから本当に、多分リスナーさんの中で主婦の方とかはクラシル見てる方多分いると思います。群馬県の社長が群馬県だっけな、うん、そう、発案者が群馬県の方なんです、そう、めちゃくちゃ便利ですよ。そう、いろいろあるんですね。いろいろあります。ラジオネーム、続いてゴルゴ38さんです、はい、マイケル・ジャクソンのスリラーを吉幾三さんが違う歌で編集されていて、ああ、見た瞬間声を出して笑ってしまいました。お二人も機会があったら検索してみてね。マイケル・ジャクソンのスリラーを、え、よし幾三さんだってる、あ、でもさ、でもが違う歌で編集されていて、見た瞬間声を出して笑いましたって。ちょっと後で調べてみます。ねえ、あとはね、ラジオネームキングヤスさんからです。はい、YouTube で好きなのは、うん、アーティストの MV やライブ映像をよく見ます、うんうん、また何かのやり方、例えば野菜の切り方や茹で方、はいはい、絵の描き方など本で見るよりも実際にやってる姿を動画で見た方がイメージしやすいので、うん、検索して参考にしたりします、はい、これやっぱりチョビンさんと同じこと言ってる。あー、なるほどね。うん、いや、そうなんですよ。確かにもう今そういう時代だもんね。困ったら YouTube みたいな、そう感じですよね。やっぱり本とかもすごいいいんですけど、うん、ね、それも良さがあるけど、やっぱり動画で実際にやると、あ、自分がその通りやればいいんだって分かりやすいんですよね。ああ、そう。じゃあ逆もしかりというか、うんうん、こういうの困ったら、うん、その動画を上げればみんなが見るってことじゃないですか。あ、そうかもしれない。だからアシさんのその、はい、74人の登録者を増やすためにはそこがいいんじゃない。いやいや、もう増やす気ないですから、もうこれ以上増やす気ないの。もう絶対増やさない。もうそうなの。もうここに留めたいんだが。あれ、なんかありがつさんって人から来てるよ。ありがつさん、うん、関橋さんって、はい、今日は YouTube というテーマですね、はい、元マイラジ曜日のパーソナリティで現ウーム所属 YouTuber になりました。え、誰、え、屋根裏キネま、またやりたいありがっつ。3月公開、生真面目学隊のぼんやり戦争出てるので見てください。あれ、知ります誰だか。ウーム所属？うん。すごくないですか？ウーム所属してるんですって。YouTube の中でウームってすごいですよ。いや、最大手じゃないですか。うん。え？すごい。すごい。そんな方がメールを。うん、くださってますよ。はぁ。ちょっと足も出してくださいよ。
乗っかったな。あれ YouTube やんないんじゃなかった？いやいや、あれやります。趣味じゃない、マイペースにやります。ラジオネームトゥーパンプさん、はい、YouTube に登録したのは2007年12月2日、まだ海外で仕事をしていた頃です、うん、トゥーパンプスとしてのチャンネルはありがたいことに登録者数が2040人、すげえ、アクセス数は220万回になっています。今年は今日までに919本の動画を YouTube にアップしました、うんうん、1年間で900本の動画は多いのか少ないか分かりませんけど、あと9日あるのでもう少し増えるかもしれません。地元で活動しているアーティストさんを撮らせていただけるのがメインで、私は YouTuber ではありません。これで収入を得てるわけでもないんです。地道に活動しているアーティストさんの背中を押すお手伝いになればいいと思っています。ありがとうございます。赤木団の動画とかいろいろ上がってますね。本当に感謝。すごいな。なんか私の中でそのトゥーパンプさんの動画があるから、はい、自分のこう昔から10年の思い出があるので、絶対に消さないでほしいです。ああ、そういうことか。絶対に消さないでほしい。逆ないですか。これは消してほしいみたいなないですか。あります。ちょっとこれこけちゃってる失敗動画上げないでよみたいなとかはないですか。それ最近じゃん。それはあげないでよ。もうね、それはね、消すもうね、いっぱいあるんですよ実は。あるんだ。そうだからね、消しても消してもね。ああ、でも本当に感謝ですね、こういう方にはね。ありがたいな。そして渋々さんです、はい、YouTube は時々仕事でも見たりします、うん、機械の操作や金物の取り付け方法など、うん、説明書だけではうまく理解できない場合があるけど、 YouTube だと実際に機械が動きながら操作の説明をしてくれるので理解しやすく、とっても助かっています、うん、いろんなジャンルがあって一日中見ても飽きないよね、というメールをいただいたり、パパラッチョさんです。新入社研修で前橋にいた頃、研修の一環で会社を PR するための YouTube を作成したことがあります。おねえ、 YouTube の動画を作成するのには本当に大変なんです。ちなみに3本投稿しました。ぜひよかったら見てください、と。お、なんて検索したらいいんですか。書いてない。交互期待ですね。おねえ、そして高崎のパパさんからです、はい、お二人おすすめのものがあったら教えてください。ああ、なんだろう、アシアでもお笑いが好きだから、うん、お笑い見ちゃうんですよね。もうほんと、昨日、一昨日か M1 やってたじゃないですか。やってましたね。だから M1 の予選とかは全部 YouTube に2回戦とか準々決勝とか全部上がってたから、はいはい、それを結構一通り見て、うん、今年は誰行くのかなとか、あ、なるほど、っていうのを予想しながら、とか、なんでこんな面白いのに上がってないんだろうみたいな、うん、これは何年後かに行くなみたいなのを、うん、考えながら見てました。いやー、勉強熱心。でもそれが楽しいんですよね。楽しいですね。あーちゃんは家族の YouTube が大好きで、YouTube を見始めるきっかけになったのが青森のえな木村さんっていう家族の動画なんですけど、本当にたわいもない感じのやつで、娘3人いるんですよ、ちっちゃい娘3人が、はいはい、がお父さん口臭いとかそういうこと。悲しいな、それ流されたお父さんの気持ちよ。でもそれお父さんが流すんですよ。それがバズって、そういう普段の家庭の日常、部屋もね、すごい綺麗とかっていうわけじゃなく、本当に日常のお部屋とか日常の会話とか、はい、そういうのがやっぱ好きなんですよね私。じゃあもう今日からあげる関家の雰囲気ってあげます。あげてめちゃくちゃいいから、お父さん口臭いってあげる。部屋散らかしてちょっとあげますわ。まあこんな感じかね。はい、そしてアット FM さんやね、酒太郎さん、ホワイトママちゃんもありがとうございました、はい、そして富岡のアリオンさん、今日息子のゆうきくんの誕生日だそうです。 お二人歌でお祝いしてください。あ、歌で、はい、せーの、Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday dear ゆきくん! Happy birthday to you! おめでとう! ありがとうございます。幸せな一年にしてください、はい、さあというわけで、あっさきょう YouTube でした、いかがでしたでしょうか。いやー、赤木団の1830人に追いつけるように頑張りたいと思います。あれ30人増えた。あ、まあ、そう30人ちょっと恥じよって言っちゃったんですけど、はい、よかった。でもあっさの70人のね、70人ですよ。ごめんなさい、はい、登録も見たいと思いますので。でも赤木団最近じゃないですか、始めたの。何ヶ月か前ですか。本当に最近。それでそんだけ言ってるんですか。いやいやいや、もうまだ全然恥ずかしいです。あっさなんかもう10年ぐらい前にチャンネル作っての74人ですから、貴重な、本当に足を押してくれる人たちの大切にしていきましょう、お互いそういう人たちを。というわけで皆さん、私、赤木田のチャンネル登録
関あすのチャンネル登録よろしくお願いします。はい、また明日お会いしましょう。担当はあーちゃんと、はい、関あすでした。それではまた明日、バイバーイ。バイバーイ。